はい、どうもこんにちは、こんばんは、テトです。よろしくお願いいたします。ちょっと面白そうなアプリを見つけたのでやっていこうと思います。大人には解けない問題ということで、いろんな問題があるんですけれども、まあセオリー通り1から1個もね。で、設定どこに大人には解けない問題とはってある、ちょっと見てみましょう。このアプリは頭が固いとさっぱり解けない問題を集めました。数学などの専門的知識は全く不要です。先入観を捨てて直感と柔軟な発想で挑んでください。解けたらきっとスッキリしますよってことで、スッキリしたい。お気に入りってある？あ、お気に入りとかいろいろできる、あれだね、問題お気に入りできるんだ多分。よし、じゃあやっていきましょう。何や解けない問題。5つの点を通る円を1つ書いてください。円を書く。丸でしょ？丸？いやいやいや、あ、円、あ、わかった。え、これ、あ、自分で書くことはできないんだ。書くことはできないけど、あ、どうやってやるのかなっていう、皆さんわかりますかね？僕わかりました。これなんか速攻でひらめいたの。多分、漢字の円を書けば全部通るよね。左上下で真ん中に1本線引いて、横に真ん中1本線引いて、これいけるっしょ。答え見れんのか。やった、正解。次、1たす1は3、1たす0は2、11は2、11たす11は5、11たす12は4、多分7、違う、8、8だと思う。きたきたきた、縦棒でしょ？ね、そうだよね。縦棒の数。よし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 。いいよいいよ。次。マッチ棒で数字の10を作りました。1本だけ動かした。あ、マッチパズルね。マッチ棒パズル結構好き、俺。5にしてください。あ、これ分かった。分かった分かった。皆さん分かりますか？これ1本だけ動かしたら5にできるんですよ。正解は多分下の、右下の横になってるマッチ棒を左側に1個、左側に動かす。ほら。そう、これを要は右向きにスマホをやると右の図のようにこう5に見えるっていう。やべえ、来てる来てる。いいよ、頭柔らかいよ。一番面積が大きいのは何色でしょうか？え、四角じゃん。面積、え、いいんだよね。面積が大きいのは何色でしょうか？面積が、一番面積が大きいの。四角だでしょ。え、丸じゃないよね。だって、四角の中に丸が入るから、入るよね。え、四角じゃないの？答え。かぁ。なるほど。白か。なるほど。やられた。はい、ハテナには何が入るでしょうか。ペンイコール I、 コンパスイコール V、 分度器イコール D。 要は形でしょ。ペンだったら I だから、ペンはまっすぐだから、ね、でコンパスは V にしてぐるって回すでしょ。で、分度器って、こう、なんていうの？楕円形っていうか。何形あれ？何の形？下がまっすぐで、上が楕円、この円になってるような形でしょ？それ横向きで見ると D だから、答えは D だよね。簡単だよ。広告が入るのがちょっとあれかな。
ハテナに入る色を答えてください。仮眠、オレンジ、路面、緑。え、全然わかんない。仮眠がオレンジ、路面が緑。なんでオレンジと緑がグリーンじゃないんだろう。関係あんのかな。え、全然わかんねえ。仮眠え、そういうこと。え、そういうこと。俺わかっちゃった。赤だ仮眠がオレンジっていうのはどういうことかっていうと、みかん、仮眠をひらがなにして変えるとみかんになる。かみんだから、みとかをひっくり返すとみかんになる。はオレンジで、路面はメロンに変わる。メロンイコール緑で、五輪だからリンゴに変わるから赤。答え完璧だ来てるよ。すっきりすっきりする。これ次へ。ハテナにはどんな形が入るでしょうか。うんうん、 M のような形とハートの形、なんかが入って M に横棒がビッて入った。え横棒が入った、なんで。じゃあハートに横棒じゃない、違うかな。なんで横棒が入ったんでしょう。どういうことだ、順番かな。いや、わからん。なんだこれ、ハートって見ちゃいけないのかな。いや、わかんねえになってるっていうのはわかるけど、でもそれだけだとわかんないよね。わかんない。みんなわかる？みんなわかる？全然わかんない。なんで横線がいきなり入ったんだろう。ハートに横棒かな、なんとなく直感で。うわー、線対称ってとこまでは来たけど、そこまでは分かんなかった。なるほどね、1234ってなってんだ。はー、分かんなかったな。惜しかったね、線対称までは分かったんだけど。どうしよう、10までいこっか。じゃあ10までやろう。ハテナには何が入るでしょうか。ドラゴン2、ベースボール4、USA は0、ロンドンが2、パスワードは何でしょうか。ベースボールが4、USA は0、ドラゴンは2、なんだ、なんかの数なんだろうな、なんかの数なんだろうな。1、2、3、4、1、2、違うな。ん？なんだ？なんだ？わかんねえ。くそ。悔しい。わかんない。え、そういうことかな。あ、でも違うな。ベースボールが一筆書きで書けるものと思ったけど、ベースボールが4にならないな。なんだなんだ、全然わかんねえぞ。ロンドン、
かんねえ。ちょ、わかんない。ちょっと、本当にわかんない。答えをなんとか出したいんだけど、これまた戦隊賞とかの、そういうあれかな。いやー、戦隊賞だと横に切ってみたけどベースボール4にならないもんね。USA は0なんて。難しいね。難しいね。全然わかんねえよ。わかんねえ。答え行こう。 D の形の数、それか。あー、 B が2つね。はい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 。難しかった。次行こう。へのようにカタカナとひらがなが同じ形をした組み合わせを2つ挙げてください。りとりは違うものとします。へ、へ、カタカナとひらがなが一緒。え、何がある。全然思い浮かばない。今頑張ってます。え、何がある。え、これ普通の問題かな。俺全然わかんないんだけど。本当にわかんねえ。え、何これ。もとかもだってね、違う形だもんね。ひらがなとカタカナとひらがなが同じ形をした組み合わせを、へのようにカタカナとひらがなが同じ形をした組み合わせ。わかんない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 。ほんとなんか難しい。くっそー、これはマジか。マジで言ってんのか。硬いな頭が。そうだよね、ベとペはヘとは別だもんね。やられた。これは何を表したものでしょうか。2より0の方が大きい。で、大きいって見ちゃダメなんだよね、これ多分ね。0より5の方が大きい、5より2の方が大きい。0、2、5。0、2、5。ん？多分、このクイクイってやつは不等号じゃないと思うんだよ。これ不等号だったらちょっと悔しいけど、多分違うと思うんだけど、違うと思うんだけど、わかんないな。5より2の方、まあ不等号だとしたら5より2の方が大きくなるものを考えなきゃいけないんだよね。はは、頭勝手な、ほんとに。超頭勝手。何これ。5より0の方が小さいの分かるけど、0より2の方が大きいの。え、2より0の方が大きいの。
わからない。ワン、ツー、ファイブ。この違うの。ワンじゃねえわ、ゼロか。ゼロはゼロだよね。ゼロ、ツー、ファイブ。ツー、ツー、ファイブ。違うか、違うな。漢字？ゼロって感じ難しいもんな。ゼロって感じすげえ難しいもんな。わかんない。これもわかんない。難しい。答え？いやいやいや、そんな発想できねえよ。じゃんけんね。2本指、5本指、0本指。なるほど。納得。納得したわ。なるほどね。今10までやったけど、まだまだ問題あって、すげえあんなこれ。今102まで問題あります。すげえ。はい、というわけで、大人には解けない問題。多分ね、僕の前輩みたいな感じで、ガンガン分かるときは多分すごいスッキリすると思うんで、ぜひぜひ、皆さんもこちらのアプリやってみてください。というわけで今回はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。ぜひ評価、コメントよろしくお願いいたします。もし動画を気に入ってくれた方は右上の画像からチャンネル登録をよろしくお願いいたします。この動画の続きが見たい人は画面右下の再生リストから見ることができます。では次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。